はい、どうも、コミです。さて、本日はこちら、ボブファミさんからいきたいと思います。つむぎ組さんのファミリーグランですね。これ13を見ていこうと思うんですけども、これもまたね、面白いやつです。スーパーネクロ、タンホール13でかなりまだまだ使われている、前回戦術の筆頭の1個なんですけども、リフといえばこれみたいなね、パターンのところがあるわけなんですけども、こいつに今までって、投下兵舎をね、割とね、組み合わせたんですよね。だけど、実はこの形がめちゃ強いぞというのがね、一つ出てきましたので、今日はこれを見ていきたいというふうに思います。でね、何かというと、語る前にまた動画見てもらった方がいいですね。パンダさんがね、よくやってるこれ、いや、理にかなってんなって思ったんですよ。かなり。で、ウッドランチャーなんですよね。結論言うと。なんですけど、このウッドランチャーって、結構ね、多分使い慣れてない人は難しさを感じると思うんです。僕もそうなんですよ。何が難しいかって、ウッドランチャーで壁開ける速度と、ユニットが進軍する速度っていうのが、うまいこと噛み合わないと、あんま仕事しないんですよね。早すぎると今度ユニットが壁に捕まっちゃって先に進めないし、壁開けが今度、早すぎちゃうと、壁ばっかどんどん開いてしまって、前にね、ユニットが行ってしまって、で、結果的になんかわけのわからんところに散ってしまうみたいなことがあるわけなんですけど、そういうね、ところっていうのが、ネクロマンサーとのその組み合わせにしていくと、かなりちょうどいい感じにはまるっていうのが、これ見てもらうとわかると思います。どうでもいいけど、完全にお前逆走してるな、4体。よくこれネクロ持ったな、このまま。さあ、ネクロにね、ヒーラーがついてると、こんな感じでガンガン押してってくれるんですよね。この状態が耐久性抜群で強いで、ウッドランチャーも6時から入れてるんですけども、これね。どういう意図があるかっていうと、ネクロマンサーの歩かせるルートを、こっから入れてって、ごめんなさい。変なのが出てきた。ね、こういう風に行かせたいんですよ。こういう風にね。なので、ここの部分をまず、ライトニングプラスグランドウォーデンのカットで潰しておいてから、ここね、真ん中の付近、ちょっとここ開いちゃったけども、本当はね、開けるつもりなかったはず。ここでね、ここからガーンってこういう風に出てきたかったはずなんですけどね。これで押していくっていう感じですね。ただこのマルチインフェルノを見てもらって分かる通り、これウッドだけで壊れるんですよ。こういうとこのマルチにウッドを差し込みながら壁を開けていくと、ウッドランチャーの進軍速度とネクロマンサーの進軍速度って、ネクロ足が遅いから、割といい感じなんですよね。で、序盤レイジーそんな使う必要がないし、使いもしないんですよ。結局のところ、ライトニングに呪文が塞いちゃうんで、レイジの持ってくる枚数っては知れてるんですよね。なので、そのゆっくり進むネクロマンサー。で、今回ビッグボーイが前にいなかったけど、これだけ生き残るわけですよ。ネクロマンサーって。で、こいつプラスウッドランチャーの破壊っていうのが、綺麗に噛み合う、確率が結構高いので、それによって、最後まで押し切れちゃうっていうところですね。で、これ使うときにですね、どんな村にでも行けるちゅうわけでもないんですよね。なので最後、こういう村には行きませんよっていうパターンも1個お見せします。で、1本目、2本目はパンダさんのこのランチャー型っていうのが、どんな風に進行するのかというところをね、見てほしくて、まずこれ1本流しました。こんな感じですね。時間もね、割かし余裕持てるんですよね。で、こういう、なんていうのかな、1個のパターンとしてこれね、見ていくのがいいのかなっていう気がします。次の動画に行く前に、もう一本、これね、今その概要をざくっと喋ってしまったんで、細かいところも少し見ていきながら、もう一回ね、ざっと最後までこの2分半、おさらってから次行きましょう。で、まず、おでん。おらってなんだ グランドウォーデンのカットですね。ここを削っていくイメージなんだけど、でもその奥にある、この、投石機と、クロスボウ。ここの部分にもしっかりライトニングを当てることによって、グランドウォーデンの削りがこう奥深くまで入った形になりますよね。で、基本的にはこうなってくると、そう簡単にはそれないんだけど、この大砲によく行っちゃったなって感じよね、ここね。ビッグボーイたちが。でもネクロ本体がそっちがなくてよかったですね。で、ネクロマンサーの本体はしっかりとこの壁の中に入っていきます。ビッグボーイ外周もあったけどね、ネクロ生きるんですよね。アイスゴーレムを先行させて、アーチャークイーンはネクロのちょっと後ろからこうね、打っていく感じになります。で、このバルーンっていうのは、ここ黒風船の確認用です。で、これ結構大事ですね。ネクロマンサーがなんで耐久力あるかって言ったら、後ろにヒーラーがついてるからなんですよ。これいなくなっちゃったらアウトなので、ヒーラーを守るためにしっかりとこの黒風船、ホーミング爆弾ですね。回収用のバルーンを出していくということですね。で、バーバリアンキングはカットに使います。これね、こっち側から。
これ中に入れないのがポイントです、この形の場合。特殊車使う場合っていうのは中に入れちゃってもまあいいっちゃいいんですけど、外周をちゃんとこう歩き回ってくれて、で、まあターゲットをね、こう、大砲とか、ちゃんと取ってもくれながら、さらに外周のカットをしてくれるっていう、まあこれすごく重要な役割ですね。カットがされてないと、ネクロマンサーが壁の外にこう出ていっちゃったりとか、あとは、まあそもそも時間切れのリスクが大きく上がりますので、そうならないようにバーバリアンキングを外周に歩かせていくっていう、この使い分けすごく重要です。このウッドランチャー使う場合には特に、ババキン外周に流していかないと、大体時間切れだったり、ネクロが変なとこ殴っちゃって壁が開いてそこから漏れちゃうとかね、っていうことが起こり得ますので注意ですね。で、ここを潰しておきながらネクロたちをこういう風に進めていくっていうルートですね。こう進めるためのウッドランチャーの壁開け、こういう感じの壁開けをしてるって感じですね。ここね、壁開けていく。で、ロイヤルチャンピオンは最後まで残しますね。やっぱりネクロマンサーが今、見てもらって分かる通りこっちに集中しちゃってるんですね。ここはね、ちょっとタイミング測ってのプレイヤースキルがどうしても求められちゃうと思います。序盤のプランニングでは少し、まあ、どうしようもないところかもしれないですね。流れてしまった方向と反対側にロイヤルチャンピオンを出してあげることによって、こいつがこの部分、ネクロが手を出してないところを回収していって最後まで押し切っていく。こういう仕事ができないと時間切れのリスクがやっぱりスパネクっていうのはありますので、結構気にする必要はあるかなと思います。ただまあタウンホール14でも、一級戦術っていうのかな、まあ、スタメン戦術として使われるスーパーネクロマンサーで、確かスタドラさんも世界選手権スパネクで攻めてましたよね。まあ、そういう風にもうトッププレイヤーも使ってるタウンホール14でも通用するユニットなので、当然12、13で強いのはまあ間違いないですから、この形っていうのも結構覚えておくとすごくいいと思います。確かスタドラさんはこのランチャー型のスパネクよくやってたような記憶がありますね。これも同じです。どんな風に攻めるかちょっとね、考えてみてほしいんですけども、こういう形ってユニットが散りやすいんですよね。ここ真ん中ドバーンってこういっちゃうと。なんで、これは NG です。ブブーですね。はい。これやっちゃいけません。やる場合っていうのは、タウンホールの逆側から攻めることには変わりないんですけど、さっきのパターンを思い出してほしいですね。ここを潰しておいて、こういう風に歩かせるっていう、このパターンをぜひ覚えておいてほしくて。で、これに沿って今回の、この8番の村もパンダさん攻めてます。どんな風に行くかっていうとですね。あと、まあ、スパネク型にする一個の、理由、もう一個っていうのは、このライトニングクイークが美味しいかどうかも大事かと思いますね。これ、今見てわかる通り、これ、左右対称なんで同じでしたけど、トースキクロス2本っていうのを、ライトニングクイークで一気に折れちゃうんですよね。このアドバンテージがバカでかいんですよ。で、ジャンプ一発、0時2発というね、組み合わせ。ライトニングで壊した部分の、さらにこの外周側のこの部分ですね、ここを、グランドウォーデンで壊していくっていう感じですね。まあちょっとここは残ってはいるんですけども、この縦のレーン、ここね、この今、塗っているこの縦のレーンがちゃんと全部壊れさえすれば、ネクロマンサー逆走する心配はないので、これ、ターゲット取れませんからね、これね。おっとっと、ごめんなさい。これターゲット取れないんで、それぞれ、無視できますね。ネクロマンサーはそっち行かない。しっかりとこのマルチインフレの区画に入っていくんですけども、さっきまでとこれ同じですね。バルーン出していって、で、キングは外周に歩かせるっていう、さっきと同じパターン。で、かつ、ここから先ですね、壁開けすごく重要です。ここを開けちゃうとえらい子になっちゃうので、これ絶対ダメですね。ではなくて、ここに開けます、ここに。このね、開け方っていうのはちょっと覚えておく必要がやっぱりあるかなと思います。結構ね、シビアなんですけど、こっち開けちゃうと、これもこれダメなんですよ。ユニットがこっちこう流れていって変な方向行っちゃうんで。ここの壁は開けずに、ここの壁だけをこう開けていく。で、結構ね、難しいんですよ。今、ネクロ2体流れてるんじゃないですか、こういう風に。流れていっちゃうんだけど、まあ、何せやっぱ本体流さないことがやっぱ重要なんで、一応2体中に残っていて、アーチャークイーンも中にいるっていうの。まあ、これはなんとか、サイドカットが成功してると言っていい形かなと思いますね。で、キングはこれ、アーチャークイーンにこれ捕まっちゃうんですけどね。ちょっとここを持たなかったっちゃ持たなかったけども、アーチャークイーンがナイスフォローですね。キングを生かしていきます。さらに真ん中にはまたスーパーネクロマンサーとイエティが残ってるという格好で、最後タウンホールまではジャンプで繋げていくという形ですね。最後のジャンプ。これをちゃんと持っておくことがすごく重要で、変な方向にユニットが流れちゃっても、ワンチャンタウンホール取り逃さないようにジャンプの呪文をうまく使うっていう。まあ、今回のパンダさんのアタックは、結構ユニットがしっかり中央部分に集まっていって、タウンホールに向かっていってくれたんで、予定通りの位置にジャンプ打ってますけども、まあ、そうならない場合もありますよね。そこに関しては、例えばこの外周回ったこのネクロ2匹、こっちに入れるためにジャンプをこの壁に打つとか、そんな風な使い方もあります。で、今ロイヤルチャンピオンはこっちキングで、すいません。
こっちキングで削ったんで、ロイヤルチャンピオンはこっち反対側から出していって、ぐるっとこう回していくというね、形を作っていきますね。ロイちゃんはネクロマンサー、キング、あとアーチャークイーンで触れない部分を壊すというところですね。ここの部分は全く触れないので、まあ、そこにロイヤルチャンピオンが刺さっていくと、こんな風にだいぶ、ね、時間を巻いて、前回まで持っていくことができるということですね。2分45秒ぐらいの前回かな？どんなもんだろう。まだいかないか。2分40秒ぐらいですね。20秒残しなんで、結構の時間としてはそれなりに余裕のある形になっていると思います。豪華兵舎を使った方が、まあ、時間巻けるっていうのもあるんですけど、キングを外周に流すことによって、割とこの時間を巻くというところに関しては、キングが仕事してくれますんで、その分、ネクロマンサーのルートをしっかりと、ウッドランチャーとライトニングで作っていく。で、このライトニングに呪文を割いて、ウッドランチャーを使えることによって、レイジが1枚増えるし、ジャンプの呪文2枚使う必要がなくなりますからね、ここがすごく美味しいポイントになるんじゃないかなと思います。で、比較対象として、まあ、どんな風にそのジャンプ2枚パターンってやっていくのかなっていうのも見てもらいたいなというふうに思いますので、これをね、見てほしいと思ってます。これですね、チョコさんのタック。で、こういう村には多分無理ですね。なんで無理かっていうと、これ、この部分、どうやっても、ウッドランチャー刺す場所ないんですよね。まあ、ここを、なんだ、ガーッとライトニングプラスグランドボーデンで削っていって、こっから刺すっていう手は、まあ、ワンチャンあるかもしれない。うん、ワンチャンここからウッドランチャー刺していくって手はあるかもしれないですね。でも、そうすると今度こっち側のね、クロスボウとか、シングルインフェルノ、ここをロイちゃんで相手しなきゃいけないんですよ。で、シングルインフェルノをロイちゃんで相手するのって結構きついんですよね、やっぱり。で、クロスもかつこの後ろ側にこう控えてるんで、ここを削るユニットがいないわけですよ。で、逆にじゃここにキング使っちゃおうとなると、まあ、キングも当然シングルには弱いし、かつこっち側処理できなくなっちゃいますよね。さっきの形使えないんですよね。キングとロイちゃんで、ネクロたちが通るこの中央のライン以外のところを潰していくっていう形が作れなくなっちゃうので、こういう場合には10日弊社の方がいいっていうことですね。どんな風にいくかというと、ライトニングは使いません、今回の場合ですね。ジャンプ2枚パターンだけにしてますね。グランドオーデンで軽く表面だけ削ります。これね、世界選手権でも結構使われてました、この2021年の世界選手権。表面だけグランドボーデンで削っていって、で、そこから先、スパネクドだったり、あとは、中華式ペッカスパビズを一気に展開しちゃって、時間巻いていくっていうパターンですね。今回で言うと、まだこれ2分、残っている状態で、なんだ、合計で2分20秒ぐらいかなの展開だってるんで、すごい早いんですよね。このグランドボーデンの表面カットっていうのがすごい効いてます。さらにこれフリーズを使っていって、レイジ状態のままシングルインフェルノを折っていって、約40秒間ぐらい、非常にスピーディーなグランドボーデンの展開ですよね。で、その間にもうサイドカットを終わってるってやつが、もうチョコさんがうまい。ここからネクロを真ん中のこのラインに入れていきます。で、キングと10日弊社でこっちを蹴っていくんですね。で、こうすることによって、かなりですね、グランドボーデンたちと、キング、10日弊社の仕事の役割がいい感じにできてますよね。真ん中に入ったネクロマンサーたちが変にこっち側にね、こう出ていかないようにするためにキングと10日のカットをこうやってるっていう感じですね。まあどうだろう、なんかワンチャンここまでレイジで削ることができたんだったら、ロイヤルチャンピオンをね、このままそうこんな感じで刺していくって言ってもあったかもしれないですけどね、斜めに入れていって。ただまあそうするとどうなんだろう、タンホールに行かないってリスクがあるのかな。ここからこう突っ込ませていくと、タンホールに向かうタイミングで1,2,3 と3方向に割れるんですよね。で、割れ方によっては、3ホールを殴れないっていうリスクもあるので、まあ、さっきのランチャー型もいけないわけではないと思うんですけど、このパターンに持ち込めば。でも、今ほら、アーチャークイーンがこれ、真ん中から入っていってもこっち側にこう取れていくでしょ。で、こんな風にターンが残っちゃうんですよね。この距離感で。難しいんですよね。この隙間なんですよ。この隙間で、クイーンとかがこういう風に、まあ、こっちから入っていっても、こう漏れていっちゃうんですよね。そこが少し難しい。と思って、おそらくこの、形にしたんじゃないかなと思うんですけど、やれないことはないとは思う、ランチャー方でもっていうところですね。まあ、その辺は、その場その場と配置の、細かいところによって変わってくるので、言葉で説明するのも少し難しいところではあるんですけど、まあ、とはいえ、こんな形でですね、ランチャー型と10日弊社型、うまく使い分けてみたり、ただランチャー型の方が割と、破壊力があるので、突破性に関しては優れてますから、慣れていって使えるんだったらランチャー使っておくと、まあ、中華式であってもいろんなパターンでもね、ランチャーのそのいいところっていうのが活かせる攻めたくさんありますんで、いい武器、まあ、強い武器になってくるんじゃないかなというふうに思います。
はい、ということでですね、本日は、ね、スーパーネクロマンサーのランチャー型と投下弊社型2つ見ていきました。どうだったでしょうか。こんな形でですね、僕のチャンネルクラン対戦の解説系の動画中心にやっております。タンホール12から14まで幅広くやってますので、ぜひねこの動画見たと思ったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。そしてこれからもご視聴いただけたら嬉しいです。では本日この辺で終わりにしたいというふうに思います。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。